どうも、ジャムです。今日もスワップの解説でやっていこうと思います。では、見ていきましょうか。開幕テトリススタートですね。さあ、これは、俺がよくやる開幕 TSS の形です。開幕 SZ の時に割とやる形ではある。開幕 SZ って結構、個人差出るというか、みんなね、何組もうかって迷うかもしれないんだけど、俺は、あの開幕 TSS を組むようにします。基本的には。サプユに切り替わって、仕込みは、こっちはテトリス仕込みに対して相手はシングルでの仕込みなんで、これは有利ですね、さすがに。これは、2回2連の形、やっぱり2連打ちましたね。二連打って相手を邪魔するかつ、整地。なんで、まあ、これはいい。連鎖数でも上回ってるんで。さあ、6連に対して8連かな。しかし相手掘れる。まだわかんないよ。さあ、俺、エスミノミスった。このエスミノのミスを、T スピンフィンから、しっかり火力を送る形で。で、この Z ミノじゃない、S ミノは T スピントリプルになるので。あそこで S ミノを行くと T スピントリプルになります。さあ、コンボ4連が飛んでくる。さあ、それに、連結3連の連結4連で返そうとするものの、ちょっと返らない。よく見て。あ、これはコンボですね。あ、これティスピントリプルにしてギリギリまで受け切ってから相手に火力を送ってるけど、あ、これティスピントリプル、まあ、どんどん火力を、まあ、できるだけ効率よく送ってますね。さあ、これはティスピンネオという技です。めったに使いませんけど、まあああいう技もありますね。T スピンネオと言います。さあ、緑発火で、しかし、これ、後ろが何もないぞ。それに対して、相手はどうだ？シンメトリーパワー、シンクロナイズアタック、ツインインパクト。しかし、これは先打ちになったんで、火力的には、こちら、割と余裕はありますね。相手受け切っても、これだけしか来ないので。基本的に先打ちする側の方が、火力が飛ぶんですよね。テトリス側に切り替わるタイミングだと。さあ、テトリス仕込んで、さあ、コンボつけた。コンボの BTB テトリスは強いんですよね。これ2ラブにしたぞ。4列目に緑ゾロ置いて、連結のコンボ2ラブの方が良かったかな。これはコンボつけますね。4連。それに対して相手は3連なんで、まあこれは有利ですね。さあ、そのままテトリスで火力を送って刺さっていくと。これ長い試合でしたね。31万点。非常に長い。さあ、今度アプリをスタート。さあ、お互い先折り GTR。大体同じ形です。ここで手順が変わった。さあ、てどうだ？さあ、多重チックに赤ハッカーですね。お互い単発打つ。さあ、赤ハッカーだが、今のどうだったんだろう。3、4列目にちぎって、ネクストの赤ハッカーの方が良かったかな。まあでも一応、単発から発火できるんで、まあ、これでも悪くはないですけどね。さあ、しかしどうだ？ここで延命してから、アイミノでコンボつける。コンボつけて赤ハッカー、まあ、緊急ハッカーですね。だいぶちっちゃくなってしまったけど、一応帰る量ではある。しかし、あの相手の連があるんで、それ次第ですね。
よく見て。これセカンドで帰ってくるぞ、これ。リップクリーム、ジェルネイル。間に合うか。間に合わなかった。赤で単発からの青ハッカーだったけど。これは絶望的ですね。相手のレンがあるんで、少なくともセカンド発火できないキャッチ命的ですね。まあ、セカンド発火できたとしても、おそらくレンで対処しきれないですね、あの量は。コンボのレンは非常に凶悪な火力になるので。さあ、これエルミノミスった。さあ、エスミノミスったぞ。ちょっと置きミスが多発している。ちょっとどうしようか迷ってますね。無理やり T スピンダブルにして、一応相手は仕込みはないので、まあ、この時点では有利ですね。しかし若干迷ってる。おっと、この3連はミスったか？しかし相手も3連打っている。さあ、ちょっと困ってる。とりあえず、コンボですね。相手が3ダブなんで。こっちは4連なんで、若干こっちの方がでかいですね。基本的にその、おっと、この先読みはうまい。今の先読みはうまいですね。エルミノの先読み、Tスピンの先読みだったんですけど、非常に今のはいい。基本的にその、テトリスの、火力を送る、テトリス側に火力を送るときって、同時消しはあんまり意味ないんですよね。もう本当に連鎖数がものを言うんで、さっきのは、3ダブよりも4連鎖の方がでかいです。さあ、4連で返す。3連鎖に対して4連鎖で対応。相手がもうテトリス致命的なんで、まあ、これは即座に火力を送って刺さりましたね。だから開幕のぷよスタートっていうのは、例えばなんですけど、7取りとかより、7連鎖トリプルとかより、ただの8連鎖の方が強いって感じです。スワップルールにおいては。そこら辺ちょっと覚えておいた方がいいですね。連鎖数が全てを左右するんで。さあ、これは3連鎖のコンボかな。3連鎖のコンボをつけて、ネクストの緑ハッカー。緑紫なんで、全消しなんで強いですね、これは。しかし、相手の連鎖数が9連鎖あるんで、これはどうだろう。しかし、穴いいですね。これは穴は良さげなんで、しっかり受け切って、テトリスから、おそらくエルミノ、エスミノまでですね。エスミノをギリギリまで、対空時間稼いだが、これは対空時間稼ぎすぎですね、ちょっと。逆にプヨ側で遅くしちゃったんで、まあ、しかしコンボは裏側についてるんで、連鎖の後側にしっかりコンボついて強いですね。さあ、これはだいぶ有利。相手も連も構えてないので、相当有利です。さあ、2ダブの3のコンボ。さあ、ここで千鳥講師。千鳥講師でしっかり効率よく火力を送って、さらにホリレン。刺さりましたね。もう一回。二人でいれば最強なんだよ。やっぱりコンボ付きの T スピンダブルの連続の火力は非常に高いんで、そのまま刺さりましたね。もう一個見ていきましょうか。スワップにおけるそのぷよぷよはやはりその連鎖数、大連鎖がね、重要なんですよね。特に開幕がぷよ側の場合は、まあ、開幕のテトルの場合はやっぱりただ単に火力を送ってるだけじゃなくて、秒数を計算して最後にまあこんな感じにしっかり、テトリスのコンボとか、T スピンダブルを送ることが重要ですね。闇雲に送って、コンボがつけられないとか、
コンボつけたとしても、シングル消しとか、そういうのはあんまり良くないんで。さあ、これは赤入れて黄色発火だが、どうだ、間に合うか。間に合わなかった。これはちょっと遠かったですね。赤あと1個6列目に置いて黄色発火なんで。しかしこれ青飛んでたな、結局青最後に飛ばしたのか。まあどちらにしろ関係ないですね。間に合わなかった時点で基本的には負け確なので、まあ飛ぶ飛ばない以前にまああんま関係ないですね。だからこれは先折り GTR 対相手は、これ全消しですね。2ラムの3の4か。さあ、これは、あえて4連にした。6連にしても相手に、スワップルールって難しくて、今の6連にしたら逆にもっと不利になるんですよね。相手にプヨ側で延命されて、テトリス側で受けられてしまうんで、その穴がよ、いいとさらに有利になってしまうの、かつ、プヨがこっちが全部消費してしまうので、下手したらコンボもつけられない状況になって、絶望的な状況になってしまうという。ああいう場合は、なんで、6連にするより、4連で妥協した方がいいっていう場合も割とあります。さあ、相手まだギリギリ粘ってるけど、これはしっかりコンボつけて、コンボの連があるんで、これは強力ですね。さあ、強い。このコンボの連が非常に強いんですよね。さあ、プヨスタートで。基本的に致命的な連鎖数の差じゃない限りはテトリスで受けられてしまうので、そこがやっぱ難しいですよね。さあ、連鎖日ちゃんと入れて、さあ伸ばしに行く。おっと、黄色発火で、これはそこそこでかいように思えてるけど、黄色が飛んでるのが惜しいな。青木、ちょっと逆に置くべきでしたね。しかし、これは一応耐えれる、てか返せる量ではあるので、しっかり歩みの刺して、黄色発火。さあ、これ黄色飛んでなかったらでかかったんですけどね。さあ、9連鎖。さあ、そのまま刺さった。10、11、12ラブか。12ラブだったら勝ち確でしたね。9連だとまだ分かんなかった、正直。さあ、お互い似てる。さあ、ここで変わった。形が最初に似てましたね。さあ、これはどうだ？こっちはコンボつけて青発火。相手はそのまま発火していきましたね。8連鎖。さあ、これはしっかり、連鎖の後の方にコンボをつけて返そうと思ってるんで、ちょっと考えてますね。さあ、一回受けて、ティミノでおそらく、発火した。これはいい感じにつくと思いますね、後ろに。6連鎖、7連鎖、8連鎖、9連鎖と。これはタイミング完璧でしたね。さあ、相手は、一応繋がっているが、どうだ？連、7連鎖プラス連で返せるか？
あ、今の歩みの縦置きすれば、連が繋がったのに、ちょっともったいなかったですね、相手の方。もう一回。歩みの縦置きすれば、まだ連が続いたんで、おそらく試合は続いてたと思います。まあ、ちょっとこっちが有利かな、それでも。はい、じゃあまあこんな感じで。まあ、今日もお疲れ様でした。まあ、もしよろしければね、チャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではありがとうございました。